こんにちは。隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は簡単な単語を使って、ハワイ語の使い方、ハワイ語の仕組みをさらっとご説明してみたいと思います。まず、2つの単語を並べてみました。プア。メレにもよく出てきますよね。お花っていう意味で使われるプアです。レフアはお花の種類ですね。なんですが、プアと言っただけではこれがお花という意味では実はないんですね。レフアもそうです。レフアと言っただけではレフアの花という意味にはならないんですね。ハワイ語には冠詞、名詞を導くハワイ語でカイと呼ばれる言葉があって、名詞を導くカイがついて初めて名詞になります。例えばプアだとカップア、日本語で定冠詞と呼ばれる言葉ですけれども、カがついてカップアとなって初めて花という名詞になります。この後ろにレフアが続く場合、レフアはこの前のカップアを修飾する言葉として使われていることになるので、レフアの花、訳すときはレフアの花と訳すといいんですね。レフアに冠詞、名詞を導く言葉がついていない点がポイントです。レフアにではかがつくと、名詞を導く定冠詞がつくとどうなるか、少し書き換えてみます。先ほどはカップアにレフアを続けて、カップア、レフアの花と訳していましたが、レフアの方にも定冠詞、名詞を導く言葉かをつけてみると、カップア、カレフア、2つの名詞が並んでいる、そういう連なりになります。この場合はこの文頭のところにお、大きな次のおをつけると、前後をイコールで結んだようなイコール文になります。注意したいのは、ハワイ語と日本語では語順がちょうど逆になるんですね。日本語だと A は B ですというところがですね、ハワイ語はその前後が逆になります。カップはカレフは、これを前から訳してはダメなんですね。この後ろが主語です。なので、レフはわーと、この後ろを2つ目の言葉を主語として訳してください。レフはは、カップは花です。まあ言えば、この文頭につけたイコール文の印、この大きな月のお、これが日本語のですにあたるような役割をしてるんですけれども、この前後、カップワとカレフワをイコールで結んでいる、イコール文であることを記しているのがこの文頭の大きなお。そのように理解してください。今、
名詞を導く言葉として定冠詞かを使って作文をしていたんですけれども、代表的な冠詞名詞を導く言葉に不定冠詞へがあります。かではなくて不定冠詞へを使って同じようなイコール文を作ってみたいと思います。名詞を導く言葉たくさんあるんですけれども、代表的なところでは定冠詞かけ、そして不定冠詞へ、この2種類が代表的な名詞を導く言葉冠詞になります。それぞれを使ってイコール文を書いてみたんですけれども、先ほどご紹介してたのがこちらですね。定冠詞を使って定冠詞で導かれている名詞に大きな「お」をつけて、これでカプは花ですという述語になっているイコール文。この下の方は定冠詞かではなくて不定冠詞へを使っています。不定冠詞へで始めると、この前にですね大きな「お」をつける必要がないと。不定冠詞への特徴として、このへで説明文を始めることができるっていう。不定冠詞っていうのはそういう冠詞なんですね。なのでヘップはカレフは、これで注意してくださいね。この2つ目の言葉が主語なので、カレフは、レフアは花です。レフアが花であるという、これで説明文になっています。今日ご紹介したのは、名詞を2つ並べて前後がイコールである、A は B であるという内容を表すイコール文の作り方をご説明しました。その時にその並べる名詞ですね。並べる名詞を定冠詞で導くか不定冠詞で導くかで、この文頭の部分、文頭の述語の作り方が変わります。そして2つ目の言葉、日本語の主語にあたる部分では、このイコール文を作るときに不定冠詞へを使わないんですね。不定冠詞へを使うのはこの文頭の述語の部分です。この主語の部分でこのイコール文、名詞を並べたイコール文を作るときに、この主語の部分には不定冠詞へは使わない。かもしくはけを使います。このあたりが名詞を並べてイコール文を作るときのポイントになります。ちょっと長くなってますけども、定冠詞かけの使い分けをお話しして終わりたいと思います。定冠詞かけの使い分けは、定冠詞が導く言葉がですね、どんな音で始まってるかでけとかをおおむね使い分けます。けを使う場合っていうのは、この後ろに定冠詞の後ろに続く言葉がですね、け、え、あ、お、けあおと覚えるといいと思うんですけれども、この4つの言葉、4つの音、このいずれかの音で始まる単語にはおおむねけがつくというルールがあります。なので、
先生っていう意味で使われるけくむ、けで始まっているので、かではなくてけが使われます。この4つの音以外の音で始まる単語には、おおむねかがつくと。例外もあるので、注意しないといけないんですけれども、おおむねけ、え、あ、お以外の音には、音で始まる言葉にはかがつきます。例えば女性っていう意味、かばひね、こういう場合はかがつくんですね。気をつけていただきたいのが、かあいな。これ、あで始まってるように、一見ね、この文字で見てもちょっと、文字で見たらわかると思うんですけどね、この大きながついてるので、大きなもこれ、発音記号ではなくて子音なんですね。なのでこれは、あの音で始まってるのではなくて、大きなで始まってるので、けではなくて、かあいなです。大きなで始まる言葉は注意した方がいいですね。ちょっと紛らわしい場合があります。ただ、今ご説明した定冠詞か形の使い分けはあくまでも原則というか、おおむねこのルールにのっとって使い分けられるというところなので、例外もあるっていうところは注意していただきたいところです。今日は定冠詞か形、不定冠詞への使い分けを中心に2つの言葉を並べてイコール文を作る仕方をご説明しました。こんな感じで少しずつハワイ語の使い方を学んでいくことで、ハワイ語の歌、ハワイ語の上でも訳せるように、なってきますので、よし、ハワイ語勉強してみようかなと思われた方はですね、ぜひ私のハワイ語文法講座を受講していただけたらなと思っております。毎月1回のペースで学んでいただく講座なんですけれども、1月から新規にスタートしますので、よかったらそちらの方、私のウェブサイトの方で受講のご案内をしておりますので、ぜひご覧いただきたいなと思っております。お問い合わせも気軽にしていただけたら嬉しいです。目で読むためのハワイ語ミニ講座終わります。